でもちょっと待って、その白髪もう無理なんですよ。はい、ヤフー YouTube どうもなきです。さて今日なんですけども、はい、サムネタイトルね、見てもらったらわかると思うんですけども、白髪をなくすことなんて不可能なんですよ。白髪が治らない、白髪を出てこないようにさせようとか、いろんな話をね、美容室とかでも聞くと思うんですけど、基本的に世界的に見て無理なんです。はい、ということでね、まあ、実は僕もね、まあ、見てもらってる方とかね、分かると思うんですけども、もうね、20-30% いかないぐらいかな、でもそれぐらいはね、もう僕、白髪なんですよ、実は。白髪染めをね、まあ、うん、まあ、髪切るときとかには、必ず黒染めというか、はしてるんですけど、正直言って、僕、どちらかというと、白髪ってちょっと生かしたいタイプなんですよ。まあ、なので40過ぎたぐらいからはできればいい感じに白髪を生かしながら髪型を作っていければいいかなっていうふうには個人的には思ってるタイプです。あとはもう逆にもう坊主レベルにして金髪にしちゃうとかっていうのをちょっとやりたいかなっていうのはもうずっと個人的に思ってます。で、まあ話を戻すと、白髪っていうのは、まあ原因としていろいろ言われてるじゃないですか。加齢だったりとか、まあストレス、食事制限、遺伝とか、いろいろ言われてるんですけど、結局のところ、年齢上がれば誰だって生えてきます。まあ、僕は科学者とかではないので、科学的なことだったりとか、科学的に見てとか、詳しいことに関しては言えないんですよ。言えないというか専門知識ではないから、もちろん美容師としてね、勉強会があったりとか勉強する場とかっていうのはあったりするので、話を聞いたりとかして自分にインプットしてお客様に伝えるっていうことはできるんですけど、確実に科学的にお話ができる美容師ってまあほぼいないと思ってください。ほぼで、まあね、多く言われるのがもうその色素ですよね。色素細胞、髪の根っこの部分にある色素細胞っていうのが壊れてしまって黒色、アジア人とかだったら黒色ね、の色を作り出すことが難しくなる。要はもうその作り出すメラノ色素、メラノ細胞で色素を作り出す細胞が壊れてしまうんですね。でもうこれは壊れてしまったものは戻せないんですよ。正直僕の考えですけど、これはまだ全然わかんないですよ。今現代の科学の力でこの白髪をなくすことができる薬が作れないんであれば、まあ生きてる間無理でしょうね、多分ね。共存していく道っていうのをもう探した方がいいです。もうそれが一番。変なストレスも考えなくていいし、白髪をどうにかしよう、どうにかしようって考えるだけでストレスなんですよ、もうすでに。で、まあいろいろと言われているので、今さら僕が新しいお話をするってもうないんですよ、そんなネタが。実際多分、食事はこれをとってください、ストレス抱えないようにしてください、どこでも言われてるんですよ。で、まあ僕が思うには、まあ頭皮を傷つけたりとか強く刺激するっていうことは、まあ単純にしない方がいいとは思うんですよ。まあ一つで言うと、まあ洗浄力のちょっと強すぎるシャンプーですね。まあ普段何気なく選んでるシャンプーとかでも、実はちょっと強すぎる洗浄力とかで頭皮自体を少し傷つけている。それが毎日の繰り返しによって炎症を起こしたりとかするっていう。まあいろんな名前がありますよ。ラウリン硫酸ナトリウムとか、あとラウレス硫酸ナトリウムとか。まあそういったその強い洗浄力を作ってるというか入っているシャンプー剤
まあそれと、なんかパラペンとかっていうその防腐剤とかが入ってるもの、まあ入ってるものも結構あるんですよ普通に。それがダメっていうわけじゃなくて分量とかの問題なんですけど、まあ入りすぎてるものとかはまああんまり頭皮に合わない方が出てくる可能性が多いっていうことなので、まあそこは気をつけた方がいいかなっていうぐらいで、まあ、あとはまあその髪の毛抜くってこと、まあ、これに関しても科学的根拠ってないみたいなんで、まあ僕もちょっとよくわからないんですけど、普段のお客様、来られるお客様とかねを見てきた限りではやっぱり抜くと良くないのかなって、増えるスピードが速くなるのかなっていう気がします。わかんない、これは僕の考えなのでわからないですけど、結局抜くと要するに毛根にある細胞が死んでしまうんですよね、多分強く。で、なんかこの毛根にあるメラノ細胞とか色素細胞、メラノ成分が入ってる色素細胞だねっていうのがやっぱなくなっちゃうと、こう頭皮って1枚でつながってるので、まあその刺激がいろんなところにこう伝わっていってしまうんじゃないかなっていう仮説は立てられるんですよ。で、この仮説に関しては、まあ、科学的根拠がないけども、まあ理にかなってはいる意味なのかなっていう気がします。で、たまに白髪生えてる人とかで、もう抜けましたと。抜けた時に、毛先白いけど根元黒いとか言う人いません？でもそれは、ただの偶然なんですよ。ただの偶然なんですよ。はい、それただの偶然で、結局一回死に損ねた。メラノ細胞、色素細胞が最後の一踏ん張りで頑張ってちょっと色入れてますみたいな、って頑張ってるみたいな感じ、だと僕は思うんですよ。戻るなんてことはまずないはずだから。今までの経験上だけで話すと、なので期待しないで大丈夫です。もうそこは白髪になります。で、お客様とか男性の方とかでいるのは、まあ、薄毛とかさ、白髪とかっていうのは、やっぱ男性気になるから、薄毛とか特に、サプリを飲む方が多いんですよ。でね、ちょっと今度聞いとくんですけど、東南アジアかどっかのサプリを買ったお客様がいて、その方がこの間、前に来た時に、ちょっと飲み始めましたって言ったんですよ。で、その時はそんなに別にいつも通りだったんですよ。でも、次来た時見るからに濃くなってたんですよ。この耳周りもそうだし、襟足部分とかもそうだし、全体的に毛が濃くなって見るからに増えてたので、もしかしたらそういうちょっと現実とはちょっと現実では考えられないルートの方ではあるかもしれないけども、実際日本でやっぱ売られてるサプリ、普通に一般的に買えるものとかだったら、やっぱりこうブラックサプリとかも一番有名ですからね。みんな多分使ったことある人は多いと思うんですけど、 DHC さんとかまあいろいろと出てると思うので、まあ本当サプリが多分一番早め早めの対策もできるから楽でいいと思います。実際白髪系のサプリだったら多分高いのでも一般的に売られてるのだったら2000円とか3000円ぐらいで売ってるはずなんですよ。なのでもう若いうちから飲んで白髪になるのを遅らせることぐらいしかできない。もうそれ一択。今まで見えてきたどんな人でも必ず白髪っていうのは生えます。なので血行を良くするため上にマッサージしていきましょう。下から上にマッサージしましょう。意味がゼロだとは言いません。人によっては会う方もいらっしゃるかもしれないです。で、僕が思うに、先ほども言いましたけど、ストレスを感じるぐらいだったらもう共存という道を選びましょうということです。で、白髪を染める場合は自分で染めるのもいいですけど、美容室でも染めるときは必ず美容師さんに自宅でも染めてますってことを伝えてください。これができないと美容室のカラーリング剤と市販のカラーリング剤で成分が全然違うので、5年に一度1人か2人ぐらいですけど、僕の経験上では色が全く違ったとか緑っぽくなってしまったりとかっていう話を聞くので、その1人になる可能性があるかもしれないです。
なのでなるべくであれば定期的に染めに行ったりとか、もう自分で染めるなら自分で染める。美容師さんも言ってないと、言われてないと処置のしようがないですし、なんとか染めればいいや、この場だけできればいいやって思っても黒く染めちゃう、後のことを考えないっていうパターンにも陥ってしまうので、結果両方美容師さんもお客様も全然気持ちよくならないんですよ。なのでお互いのことをしっかりと、髪のことに関しては知るっていう意味で意思疎通っていうのをしっかりやってもらいたいと思います。はい、なのでまあこうやってね、白髪対策いろいろとありますけども、実際は今の科学では出てきてません。なので白髪のことでね、ストレスを抱える、ストレスがダメって言われてるんだから、考えたらそれこそまた増えてしまうから、考えずに共存していくっていう道を選びましょうということでした。バイバイ。